来週の運勢はこちら。電話占いひとみワールド小蘭先生監修、来週の開運に効く運活術。1月生まれ、物事を決めつけがちな癖、大切な人のために改善しましょう。3月生まれ、体のメンテナンス時期、自己流はやめ、信頼できるマイドクターを見つけるが吉です。5月生まれ、怪しんでること、今は真相を探る時期ではありません。8月まで待てば吉。パワーフードはニンニク料理です。6月生まれ、天気がいい日は散歩やサイクリングで気分よく体を動かすといいでしょう。8月生まれ、スタミナ切れは昼食後15分後の昼寝で回復し、運気もアップです。パワーグッズは本革製品です。9月生まれ、どうしても結果が出ないときは習慣や癖の見直しが有効です。11月生まれ、相性の良し悪しを気にするより自分とは違う相手の本質を楽しむと開運します。12月生まれ、大小にかかわらず収納場所の整理整頓が大吉です。来週の運勢でした。詳しくはホームページをご覧ください。